綺麗。上の方が綺麗かな。おめでとう、女子。3年4年になりますかね。ここはもともと町有地ですね、雑木が生えてたんですけども、鹿やイノシシの住処だった。じゃあここは切り裂いて、お客さんを呼んで、この地域活性化を図りたいな。来てよかったっていうのはね、一番嬉しいですね、そういう声聞くと。